ちいい方向に向かってるみたいです。電話相談とかもするんですけど、皆さんポジティブな言葉が増えてて。あ、それは占いのお客さんもかな。最近お礼を言われることが増えました。それも悪い占い結果だった方々から。悪い時こそ一生懸命訴えるんです。運命は変えられるんだって。いえいえ、私なんてまだまだですよ。私ね、住んでた村に親友がいたんです。初めて占ってあげた相手、彼女も私を避けるようになってから、すぐに私は二人の運命を占いました。すっごい悪い結果だったけど、どうにかなってほしいって願いました。だけどどうにもなりませんでした。運命は変わらないって思った最初の出来事です。でも当たり前ですよね。自分で行動して変えようとしなかったんですから。もう何年も話してないけど、今度連絡取ってみようかな。はい、決めました。あ、これってもしかして。信念の力はすごいです。私と彼女の運命つながっちゃった。化け物とか巫女とかもう揺らいだりしません。私は単なる占い師。心が弱ってる方々にアドバイスするんです。運命に流されず、信念を持って新しい未来を切り開けるように。それが私が決めた私の運命です。では次はあなたが喋る番ですよ。あなたの信念、いえ回答の信念は何なんでしょう。ごめんなさい、占っちゃいました。あなたの正体、会長の改心に何か関係あるような、そんな気がして仕方なかったんです。そしたらあなたは世界を騒がせるトリックスター、会長を倒す時に助けてくれるって占い結果に出てた人物と一緒のカードでした。ピンときちゃいましたよ。恐れ入ったかです。でもいいんです。あなたの正体が何であっても、これからもあなたがいてくれれば、私は私自身であり続けられると思うんです。だからいいんです。ただ怪盗団の運命がなんだか怪しいんですよ。アルカナが微妙な配置、行き先は天国とも地獄とも取れるような、あんなの初めてのことでした。してる場合じゃありません。運命変えるために動かないとでしょ。今は私もついてます。運命を変える占い師として、あなたの不幸を回避できるよう導きます。我は汝、汝は我。汝ここに、契りを結盟の絆へと転生せしめたり。絆は反逆の翼となりて、魂の首輝を打ち破らん。今こそ汝、運命の究極なる秘王に目覚めたり。無尽の力を汝に与えん。よし、よし。でも不思議な配置でしたね。
あなたの正体を占った時のタロットです。ドリークスターの周囲に個性の強いカードが集まってたんですよ。ちょっとありえないんです。まるで孤独な者同士をつないでるような。あなたはすっごいカリスマか。とっても苦労症な気がしますね。検証は終わっちゃいましたけど、私のこと忘れちゃ嫌ですよ。また遊びに来てくださいね。ではまた。